こんにちは。私はどちらかというと怠け者です。何かをすることっていうのは結構億劫なんですよね。特に中年以降にこの面倒くささな感じは加速している感じがします。たまたま YouTube で、カラワカラボというチャンネルの怠け癖を直す人が怠ける理由とやる気を出す方法3選、という動画がおすすめ動画で紹介されていたので、見てみました。今回はこの動画を見た感想をお話ししたいと思います。怠け癖を直す人が怠ける理由とやる気を出す方法3選、この動画についての詳しい内容については、リンクの方で動画を見ていただければいいと思います。概要を話しますと、この動画では人間が怠ける理由、やる気の鍵はドーパミン、やる気を出す方法について説明されています。私はこの動画を見て、確かにそうだなって納得をしました。でも私自身がやる気を出すことのことを考えてみると、ドーパミンだけでは説明できないものがあります。というのは、私はどちらかというと、やるぞって思って何かをやるよりも、やりたくないけどやらないと後で大変なことになるからやっておこうっていうことが多いからです。例えば、私は毎日ウォーキングやストレッチなどをしています。これは基本的に毎日欠かさずです。とても面倒くさいですよね。休むとしても、ウォーキングを休むのは1月1日とか雪とか台風なので、外出自体が困難な時ぐらいです。別にウォーキングを私は好きで楽しくてやってるわけではないです。冬などは特に外に出たくないですよ。寒いですしね。でも、毎日やっています。これはなぜかというと、自分の体が衰えてきているとか、病気になることが怖くて、不安だっていうのが一番の理由ですね。年とともに身体はどうしても衰えてしまいますけど、その衰えをできるだけゆっくり緩やかにしたいっていう強い思いがあります。これって別にドーパミンが出てるわけではないんですよね。むしろセロトニンが減って不安になってしまうので、そのセロトニンが減らないようにウォーキングとかストレッチをしてるって思います。先ほど紹介した動画では、やる気を出す方法として、3つの方法が紹介されていました。私がですね、思うやる気を出す方法は、これ以外にもあります。それは、こちら。環境を変えるです。例えば、親と一緒に住んでいるなら、独立して一人暮らしをする。日本で働いているなら、海外で働く。スマホをよく使っているならスマホを捨てる。これは一例ですが、自分の今までの生活スタイルを変えるということが起点となって、気持ちが変わると思います。要するに、自分が変わらざるを得ないような環境にいることで変わらなきゃいけないという気持ちが出てくるんです。怠け癖は要するに現状維持ですよね。これってぬるい米に入ってる感じです。ですので、ここから抜け出すのは簡単ではないです。つまり、怠け癖は簡単には治りません。多分、目標設定をしていて、それに向かってドーパミンを出して目標を達成するっていう人は、それほど多くはないと思います。もし、そのように目標設定をして、ドーパミンを出すことで成功している人が、ほとんどであれば、今よりも成功している人は多いと思います。でも、実際はそうではないですよね。ほとんどの人が成功はしてないです。私も夢とか希望ある未来を想像して、目標設定することはとても苦手です。大体は三日坊主で終わってしまいますね。むしろ、これをやらないとやばいなって思った時の方が行動ができます。つまり、火事場の馬鹿力的な感じなのかもしれませんね。お尻に火がついたら走り出すって感じです。あなたは、どうでしょうか。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。